いわき市といえば海鮮という方も多いと思います。ゴールデンウィークを前に新しい店舗ができるなど、いわき市の海鮮が激アツです。いわき駅を出てわずか徒歩1分、来月1日にオープンするのが大手回転寿司チェーンスシローと同じグループの大衆寿司居酒屋杉玉。今日内覧会が行われました。素材そのまま食べても美味しい素材みたいなところはやっぱりカンパニーの調達力を活かして、こう天ぷらが美味しいとか、そういった一品料理も取り揃えております。国内外におよそ80店舗を構えますが、東北地方の出店は初めて。ネタにこだわった寿司や創作の一品料理、地酒などを手頃な価格で楽しめます。お料理とお寿司と一緒に空間も楽しんでいただければいいかなと思っております。一方、おめでとうございます。今日リニューアルオープンを迎えたのは創業100年、地元の鮮魚店小野崎。はい、ありがとうございます。新鮮な常磐ものなどを買い求めようと、早速多くの人が訪れました。待ってた待ってた、本当に、ね、8時半ちょうどに来たんだけども、いっぱい食べてほしいね。店舗で目を引くのが、カツオのわら焼きですね。目の前でこう炎がボワッと上がる様子を見ていただける。自慢の常磐ものを発信する拠点として、見て感じて味わう体験型の鮮魚店がコンセプトです。接客と確かな鮮度、商品力ですね、ここだけはぶらさないように。あとは我々接客地域ナンバーワン目指してますので、スタッフ一人一人が主役でもあり、お客様も主役なんですけども、我々スタッフ一人一人も主役っていう気構えでやっていきたいなと思ってます。